どうも、MBTI の本を参考に日々いろいろなことを考えています。R です。あなたは途方もない不安に襲われることはありませんか？前回に引き続き今回も MBTI でいうところの劣等機能という位置に来る苦手な考え方への対処法について考えます。具体的なタイプとしては、主機能が感覚 S の4タイプ、主機能が外交感覚 SE のESTP と ESFP、主機能が内向感覚 SI の ISTJ と ISFJ についてです。この主機能が感覚 S になるタイプが苦手な考え方となる直感 N に向き合っているとき、途方もない不安として体験されることがあります。そうならないように劣等機能の直感 N に向き合うために気をつけたいことについて MBTI へのイザナ・ユングのタイプ論の日常への応用を参考にしながらお話ししていきます。ここから MBTI の専門用語がよく出てくるので、もしまだよくわからない場合は概要欄から MBTI という宇宙シリーズを参考にしてみてください。前回の主機能直感 N 編では直感 N 的な概念的な考え方の中に感覚 S 的な実際の情報を見出す方法について改めて考える形になりました。今回は何が見えてくるでしょうか？今回の4タイプも前回の主機能 N と同じであまり共通点を感じないかもしれません。だけど主機能という一番自然にたくさんする考え方が感覚 S という実際に起きていることをしっかり一つ一つ味わうような情報の受け取り方だという共通点があります。ただ JP 指標で表される外界への態度の違いによって周囲に与える印象も変わるとも言われているので、外界から抱かれるイメージが違って当然ではあるんですよね。それがどんな違いなのかというと、主機能 SE は JP 指標が知覚的態度 P になるタイプで、外界に向けた態度として知ろうとする姿勢が強く、未知の体験を求める傾向が強いタイプです。特に SE タイプはエネルギッシュと表現されることが多いですね。それに対して主機能 SI は判断的態度 J なので、決めて行動する姿勢が現れて動かしがたいという印象になったりもするそうです。特に SI は一つ一つの物事を着実にこなす、一つ一つを明らかにしていくという傾向が強いタイプです。だから本人たちの内側での考えのプロセスとしては、実際に起きたことや起きることの情報を具体的に収集するという共通した考えの部分がありますが、外界に表現されている態度としては、より知ろうとしている印象が強く残るのが主機能 SE、より決めて行動しようとしている印象が強く残るのが主機能 SI となるということですね。そして主機能と劣等機能という位置には同じ種類の心的機能の組み合わせが来ると決まっているので、今回も前回と同じ知覚機能の2種類である感覚 S と直感 N の違いが重要になってきます。主機能が知覚機能の感覚 S なら、劣等機能は同じ知覚機能の直感 N になるからです。それでは今回も改めてこの2つが主機能と劣等機能になるということについて考えてみましょう。感覚 S と直感 N にどんな違いがあるかというと、情報の受け取り方の違いですよね。感覚 S は実際に起きる具体的な情報を受け取る。直感 N は抽象度の高い概念と言われるような情報を受け取る。今回は比較するためのイメージとして、もしそれぞれが新しい何かを想定するとしたらどうなるかを考えてみました。感覚 S が実践可能な計画なら、直感 N は成功のイメージになる。そんなイメージです。詳しく見てみると、感覚 S は実際の一つ一つの具体的に実際に起きたことや起きることそのものに注目している。だから新しい可能性を想定するときも具体的な実行のための手段を考える傾向が強い。実際に誰がどんなことをするのか、具体的にどれを使うのか、そういう具体性の高い計画を考えていくことになるということですね。それに対して直感 N は扱う情報の抽象度が高くて、実際の一つ一つの事象としての情報ではなく、それを抽象的なパターンや法則のようなものとして捉えていく傾向が強くなります。だからまずはイメージとして
こんな条件が揃ったら成功というパターンのようなものを想定する傾向が強く、それを実現するための具体的な手段は後から定めていくような流れになります。このそれぞれが主機能と劣等機能の位置に来るタイプということになると、主機能感覚 S になるタイプは、一番自然に良くする考え方は、即実現可能な具体的な計画や、その計画に直結するような具体的な情報をしっかり掴んでいく考え方になる。それを一番自然にしているので、もう一つの情報の受け取り方の種類である全体像から抽象的なパターンとして捉えていくような可能性について意識していくことが苦手になる傾向が強いということですね。ここからは劣等機能としての直感 N が求めてくることとその対処法について見ていきます。どちらにも共通していることは、直感 N 的な考えの特徴として挙げられることがある可能性という言葉が湧き起こってくる考えに強く影響しているということです。それでは SE と SI 別々で見ていきましょう。主機能 SE、ESTP と ESFP の劣等機能は内向直感 NI になります。劣等機能としての NI はそもそも主機能としての NI のように可能性を見出していく考え方ではなく、否定的で不安な憶測として体験されるそうです。この可能性というのは起こる確率としての可能性ではなく、まさに可能かどうかというような意味合いの可能性だということみたいなんですよね。僕は直感 N を表す言葉として可能性という表現があることに対してすごく誤解を生みやすい言葉だなと思ってきました。可能性と言われると今後何が起こるかを予測するという意味をね、強く感じますよね。その意味って可能性が高いかどうか、つまり確率の高い未来を想定するような意味になりますよね。だけど直感 N で使われる可能性という言葉はどちらかというとさっきのような起こりうるかどうか、起こることができるかどうかの意味の方が強くて、こんなことも起こることができるというパターンとしての可能性という意味を指している傾向が強いんですよね。だから直感 N はパターンとしての可能性、こういうことが起きうるなという部分を見ている傾向が強い。それに対して感覚 S は実際に起きていることや起こりうる確率としての可能性の高いことを予測する傾向が強い。そんな対比になります。だから主機能 SE は普段基本的に目の前の一つ一つの出来事を実際に味わっていく考え方が強くなります。直感 N での考えのような目の前で起きていることってつまりどういう意味なのかというような考えや具体的な予測ではない起こりうる可能性のパターンのような部分を膨らませる考え方は普段していないということになります。とはいえたとえそれが劣等機能という位置であっても NI の考え方がその人の中に存在するのは確かです。だから一つ一つを味わっていたところで突如としてこれってこうなる可能性もああなる可能性もあるってことだよなという実際に起こるかどうか、起こりうる可能性がどのくらいあるのかなどに関係なく、あくまで起こることができるかどうかという意味での可能性のパターンのようなものを予感してしまうような状態になってしまうことがある。そんな予感は実際に検討することができないものだから、普段通りの考え方では対応に困ってしまうという状態になるようです。そんな時、主機能 SE に MBTI へのいざないで紹介されていた対処法は、その可能性がどんな現実を引き起こすのかを体感してみるというような方法でした。まずは自分にとって全く新しいやり方などを事前に計画してみます。それを実行した後、今までのやり方と比べて何がどう変わったのかを確認します。これによって自分の思いつく可能性が実際の体験に
どんな影響があるのかなどを確認できて、得体の知れないような予感という考えに苛まれにくくなるということだそうです。劣等機能に苛まれにくくなった SE の特徴として、自分のひらめきに開かれるというものがあります。劣等機能としての NI は SE にとってピカッと光るひらめきとして働いて、そのひらめきが自分の体験に溶け込んでいく、そんな考え方になっていくようです。次の主機能 SI、ISTJ と ISFJ の劣等機能は外交直感 NE になります。主機能 SI の人たちは普段物事を明確にして具体的に把握していくような考え方が強く働いています。そしてすでに有効だった手段を優先するという傾向も強くなるそうです。これは自分の経験としてすでに有効だった手段を優先する傾向が強いという言い方でもいいかもしれません。それに対して劣等機能の NE が働き始めると、それがたとえ自分に実際に関係のあることかどうかに関係なく、すべての物事やその可能性が自分の幸福を壊す陰謀のように感じられてしまうそうです。ここにも直感 N の可能性が影響していますよね。劣等機能の NE で感じたパターンとしての可能性に対して、普段の主機能 SI としての考え方を適用すると、ありとあらゆる起こりうるかもしれない物事に対して検討し尽くさないといけないような体験として味わうことになりやすいということのようです。これは辛いですよね。それぞれのタイプがそれぞれの困難を抱えるとは思うんですけど、僕の感想としては SI が劣等機能に向き合う時の描写が一番不安そうだなと感じました。もちろん人の悩みに代償はないんですけどね。そんな SI タイプの劣等機能への対処法としては、思いついたことをあまり考えずにやってみることが挙げられていました。そうやって思いついたことの中でも実行可能なことを実際に行動にしてみると、だんだん自分の強みを思い出すことができるそうです。そして物事を明らかにして具体的に把握していくことを改めて体験していく中で、自分の周りにどれだけ豊富に可能性が転がっていたのかということも実感していける。自分が明らかにして把握していることと、実は本当は気づいていたあらゆる可能性、その違いについて改めて比べながら体験していく、体感していくというイメージですね。ということで今回は主機能感覚 S が劣等機能の直感 N と向き合うために参考にしたいことについて MBTI へのいざないを参考に考えてみました。主機能感覚 S のタイプたちが普段どれだけ確かな情報を噛み締めて考えているのか、少しだけ感じられたような気がしますよね。今回やっと長らくお待たせしていた劣等機能をうまく使おうシリーズを終えることができました。いつも再生や高評価で応援していただきありがとうございます。次回はステレオタイプと MBTI の指標を比べるシリーズの外交内向 EI 指標編です。ぜひチャンネル登録してお待ちください。最後まで聞いていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。